どうもこんにちは。作業療法士の荻野です。今日は高齢者の方に向けて、なかなか鍛えられない腹筋を座りながらでも強化できるトレーニング方法をご紹介していきたいと思います。どうしてもですね、腹筋のトレーニングと聞くと仰向けになって、ね、こういう上体起こしをするような辛い腹筋を思い浮かべてしまって、で腹筋ちょっと鍛えたくないというか、疲れることしたくないということで、なかなか腹筋をですねちゃんと鍛えてる方って少ないんですね。だけど腹筋というのはですね、やはり重たい上半身を支えてくれる筋肉なので、弱くなってしまうと体が潰れて、まあ、猫背になったり姿勢が悪くなってしまいます。他にもぐらぐら揺れてそのまま倒れてしまわないようにバランスをね維持してくれる筋肉なので、腹筋が弱くなってしまうと転倒リスクも高まってしまいますので、やっぱりこの腹筋を強くするというのはですね、まあ、生涯健康を目指す上ではとっても大事な部分になりますので、今日はそんな腹筋をね、ちょっと今まで苦手意識持ってた方でも簡単にけどしっかりと効果的に鍛えられる椅子トレーニングをねご紹介しますので、ぜひ一緒にやってみましょうね。このチャンネルではシニアの方がいつまでも健康であり続ける運動をどんどん紹介しておりますので、ご興味ある方はチャンネル登録もよろしくお願いいたします。そしてこの運動が一緒にできたという方はグッドボタンを押していただくと、皆さんと一緒に取り組めたんだなという確認にもなって僕自身嬉しく思いますので、ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。では座りながらでもしっかり腹筋が鍛えられる方法、どんな方法なのか一緒にやってみましょう。さあではですね、まず腹筋の中でも体を支えてくれるくびれの腹筋から鍛えていきます。まずこのようにですね、手を合わせましょう。そして手をですね、こう押し合いっこしていただいて、ぐーっと潰し合います。潰し合った状態で後ろを振り向こうと体をですねひねっていただくと、しっかりとくびれに力が入ってきます。この時のポイントとしては、しっかりとぎゅーっと潰し続けることですね。力が緩まらないように気をつけてください。そしてもう一つはですね、腕だけにならないようにしっかりと体ですね、後ろを振り向くように動かしていただくと腹筋に効いてきます。ではこちらですね、10回行ってみましょう。では手を合わせていただいて、しっかり潰してぐーっと力入れて、せーの、1、後ろ振り向くように、2、1、3、4、1、5、6、7、8、9、10と。さあ一度戻しましょう。このようにですね、しっかりと力込めて後ろ振り向こうとするとお腹にグッと力が入っていきます。では続いてですね、足をこのように閉じていただいたら、手をこう重ねましょうね、合わせましょう。そしてですね、ここからですね、さっきと同じように後ろを振り向くようにグーッと腕を後ろに持っていきます。そうするとですね、これも腹筋に力が入ってきます。この時のポイントとしては、足が開いてしまわないようにしっかり閉じ続けましょう。そしてもう一つは、こうやって腕だけにならないようにしっかりと後ろを振り向く、ね、ひねる動きを入れるとくびれに力が入っていきます。ではこちらですね、10回交互にいきましょう。ではいきます、せーの、1、2、3、しっかり後ろぐーっと振り向いて、4、5、6、7、足が離れないように、8、9、ラスト、10、はい、OK、結構お腹に力が入ってきたと思います。さあ、そしたら最後3つ目はですね、正面の腹筋ですね。こちら、椅子にですね、浅く座っていただいて、もうこのように寄りかかっちゃいましょうね。そしたらですね、このように、ちょっとね、きれいに90度じゃなくてもいいんですけど、足を浮かせましょう。そしてここからですね、ももとお腹を近づけます。でこの時にポイントとしては、膝をですね、こう折りたたむような動きじゃなくて、もう膝は動かさない、ももとお腹を近づけるという動きです。そうするとですね、お腹に結構効いてくると思います。もし足をこうやって浮かせるポーズ自体が難しい方はですね、最初はですね、このように片足ずつ、しかも足を下ろした状態でいいので、ももとお腹を近づけようとしてください。大丈夫な方はこのように浮かせた位置から近づけていきます。
では、ももとお腹を近づけて、下っ腹、腹筋の運動していきますよ。せーの、1、2、3、4、さあ近づけようとして、5、6、7、8、9、10と、はい、戻しましょう。結構お腹にぐーっと効いてきた感じがあったと思います。さあちょっと一度ストップしますよ。このようにですね、座りながらでも結構お腹にぐっと力が入る腹筋トレーニングができますので、この後はですね、あまりこう説明せず通して3つの運動をまとめて行いますので、もうちょっと大丈夫だよという方は2セット目行っていきましょう。そしてちょっと今のでかなり疲れたという方はもうここでストップしましょう。ということでですね、この後2セット目早速行っていきたいと思います。はい、ではですね、まずですね、このように手と手を合わせてしっかりと潰して振り向いていきますよ。では10回いきます。せーの、1、2、3、4、5、しっかり後ろをぐーっと見て、6、7、8、手の力が緩まらないに、9、10、OK。 さあそしたら今度は足を閉じて手を組みましょう。ではここから後ろ振り向くようにひねっていきますよ。ではいきます。せーの、1、2、3、4、腕だけにならないようにね、5、6、しっかり後ろを振り向いて、7、8、9、ラスト10、 OK。 さあそしたら最後の3つ目の運動ですね。さあ皆さん頑張りましょうね。では浅く座ってもう寄りかかっちゃいましょう。上半身は楽にしてくださいね。さあそして椅子を捕まって OK なので、ちょっと足を浮かせて、ここちょっとね90度とまでいかなくても膝曲げた状態作って近づけていきます。ではいきます。せーの、1、2、3、ももとお腹近づけて、4、5、6、7、膝がね曲がらない、8、9、ラスト頑張りましょう、10、はい、では戻しましょう。よいしょ。はい、では皆さんお疲れ様でした。このようにですね、座った状態でも結構お腹にグッと力が入る腹筋トレーニングができたと思います。そしてこの腹筋の運動はですね、やはり腹筋に張りを出して、そして支える力も強くなってくれますから、上半身のバランスも安定してきます。で、腹筋の張りが弱い方というのはぽっこりお腹のようなね、ちょっとこうお腹が出てしまうプニプニしている状態の方は、すでに腹筋の張りがですね弱い方の特徴になりますので、こういった運動を続けることでお腹もすっきりしますし、筋力もアップして姿勢も維持されますので、ぜひですね、今まで腹筋トレーニング、遠ざけていた方はこれを機にですね行って、生涯健康を目指して一緒に取り組んでいきましょうね。辛い時は僕が応援してますから、ぜひ苦手だった方は頑張りましょう。はい、それではですね、今日はこれで終わりたいと思います。僕の過去の動画ではですね、背筋のトレーニングとか、あとは全身をほぐすストレッチとかも紹介しておりますので、よかったら過去の動画も参考にしていただきたいと思います。さあそれでは今日はこれで終わりたいと思います。また次回の動画でお会いしましょう。では皆様お疲れ様でした。